このかわいいウォンバット、実はお尻からサイコロを出すって知ってましたか？ほら見てください。本当に四角いんです。自然界でこんな形の糞をするのは彼らだけ。理由は転がらないようにするため。縄張りを主張するために岩の上に置くので、丸いと転がっちゃうんです。蝶の特別な動きで作られるんですが、もし人間がこれやったら絶対痛いですよね。お尻が心